まっすぐやったやろ。綺麗ね。ちょうだい、おじさんとありがとう。まっすぐや。いや、まあまあ歩くな。ようこそ比叡山へ。ようこそ比叡山へ。着いた。うん。お待たせいたしました。発車いたします。本日は日本一長いケーブルカー坂本ケーブルにご乗車くださいまして誠にありがとうございます。当ケーブルの総延長距離は2025メートルございまして、ただいま出発いたしました坂本駅と終点延暦寺駅との高低差は484メートルございます。ませんでしたので通過いたします。次は蓬莱岡駅を通過いたします。ご乗車ありがとうございました。標高654メートル。本日は日本一長いケーブルカー坂本ケーブルにご乗車くださいまして誠にありがとうございます。この下りケーブルカーは次の途中です野立山駅、蓬莱岡駅につきましてはお客様よりの途中でした。またご乗車のお申し出がございませんでしたので通過いたします。終点ケーブル坂本駅まで日本最長となります2025メートルを時速 11.3 キロで下ってまいります。ご乗車時間は約12分間です。次は小立山駅を通過いたします。
のスライス。乗車ありがとうございました。ケーブル坂本駅到着です。車両到着時前後に揺れますので、安全のためそのままのお席でお待ちください。お出口は雪の連絡バスは3時比叡山坂本駅行きです。